ひろしのぼっちキャンプ。10月の三重県へ一人ぼっちのキャンプに出かけます。すごいね。やっぱ俺ツーストが好きなんですよ。カストロール入れたらむっちゃいい匂いするやな。うわー、なるほど。奥伊勢の山で見つけた大人の遊び場とは？あら、これも作ったの？逆にさ、トラックの前でテント張るってなかなかできなくない？ 12月11日夜10時放送。お楽しみに。